盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一高松の盆栽園北谷養蚕園4代目北谷隆一です。今回のテーマは赤玉土多めの松、黒松ですねの植え替え、根の状態と、砂多めの黒松の、根の状態、植え替え時期の黒松の根の状態を、どれぐらい違いがあるのかというのをご説明していこうと思います。目の前に置いているこの2本の黒松なんですけども、こちらの黒松がちょっと赤玉土多めなんですね。ここちょっと見えますかね。こう指で用土を変えてるんですけども、茶色いちょっと泥のような感じ、これは赤玉が崩れているような感じでね、もう植え替えしないといけない頃で、こちらが砂多め、こう書いてもあんまその泥っぽくなくてサラサラしているような、それでも根が結構充満はしてきてるんですけど、赤玉が入ってないわけではないんですが、せいぜい 3,4 割ぐらいこちらがで、こちらが多分7割以上は赤玉なんじゃないかなと思います。でよく用土どういう用土がいいかと聞かれるんですけども、意外と大して差はないとは思ってるんですが、よく言うのは砂がちょっと混じってる方が根が細かく出て、植え替えの時でも結構崩しやすいんでないかと。だから植え替えとか水やりなんかの点では砂がちょっとそうですね、半分でも入ってる方がやりやすいんじゃないかみたいなことを僕はよく言うんですが、実際今日ちょっと崩してみて本当にどれぐらい違いがあるかっていうのを見比べていこうと思います。じゃあまずちょっと赤玉の多い方から崩していきます。今これは盆栽を留めてる針金を切って、ちょっと向きがちょっとこうして針金でね留めてるから盆栽が倒れないとかあるんですけど、これもちょっとでもあったら引っかかるんでしっかり切って、でこれで抜けるような状態にはなりました。ただよく鉢にひっついてるんでもうちょっと作業がいるみたいです。こうやってヘリをこうかき出してやると鉢と土がひっついてるとこが取れるんで、こういう風にすると抜けます、そのうちで。後でもう植え替えする木なんで結構しっかりと積極的にいってもらって大丈夫です。この結構根がね鉢にしっかりと押し付けられてきて、植え替え時期の子っていうのは抜けないんですよね。多分これで4年か5年ぐらいは植え替えされてないとは思います。この時にあんまり幹の皮が取れないように目立たないとこでまだ取れない。あんまりいかなかったらこういう釜みたいなのも使ったりして、こういうのもね赤玉特有かもしれないです。結構抜けにくいのが。もうこの時の根の傷つきとかはもう全然気にしなくていいです。もう後でどんどん短くするんで。まだ抜けないなかなか硬い。
よし。こんな感じ。まあまあ赤玉が割合がやっぱり高いですね。7割以上ぐらいは入ってそうです。とりあえず今のこの根の状態、しっかりと充満して、この白い菌はいい菌と言われてる菌なんですけども、もうこのね底網も完全に巻き込まれて、もう絶対植え替えしないといけない時期ではありました。ちょっとこの状態で一旦置いときます。で次こっちを抜きます。よいしょ。結構今この道具で砂をかいてるんですけど、やっぱ赤玉だけよりかはちょっとさらっと入るような感じはありますね。用土と根もこうすぐにふわふわした状態になるというか、もうすぐ抜けます。この根ですね。これも大きい鉢の中にもうかなりしっかり充満してますけど、この時点ではそんなにちょっとこの砂多めの方が、水やりの加減でしょうね。ちょっと黒っぽいのは、水がちょっと多かったのかなと。砂、最後はもうこんだけ根が充満してたらこの辺はちょっと砂の影響もなかなかどこまであったのかなと。もうちょっと崩していってみます。どっちから行こう、こっちから行こうか。こんな感じで、やっぱ赤玉ゴイ分ちょっと根が全体的にみんな太いのかなという気もしますけど、こちらも一回見比べてみましょうかね。これがなかなか硬い。こう崩すとすぐサラサラと砂なんでね、サラっと落ちてきますね。なんか作業として楽な感じはありますね。よいしょ。もうサラサラと、やっぱり砂がある方がこの崩す時でもすごく楽な感じはあります。で根の太さが赤玉の方があるかなと思ったんですけど、そこはあんまり変わらなかったです。
根の太さとか、密集具合なんかもそんなには変わらないですね。ただただこの崩しやすさが違うという。もうちょっと最後まで仕上げのとこまで行ってしまいます。仕上げ手前かな、仕上げ手前まで。もうこれぐらいしっかり泥は落として大丈夫です。ちょっと分かりにくいですけど、この底の中心部分に畑土がねあるんですけど、取れたら取るというような、こんだけ根が細かくなってたらあってもなくてもそうは悪い影響はないです。そうですね。ふわっとすぐ取れて、もう根そのものがもうすぐ見えるようになったと、一本一本が。ただ赤玉の多めの方はちょっとこうすぐに根が見えるというか、細い根が塊で赤玉と一緒に落ちていってる感じがありますね。ちょっと映像では分かりにくいと思いますけど、こういうこの細かい根と一緒に泥と一緒にこうごそっとブロックで落ちていく感じが砂の多い方にはあんまりなかったんですが、こっちには結構赤玉が多い方にはそれがあるなと今感じながら作業をしています。さて、木の大きさが若干砂の多い方が大きいからというのもあるんですけども、根がねこうちょっとこうムラがあるというか、赤玉がかなり多めのこの木にはムラがあるし、さっきも言ったんですけど、土と一緒に赤玉の塊と一緒に根の塊もボロッと細い根と一緒に取れてたんで、鉢がかなり小さくなりますよね。それもええとこも悪いとこもあるんですけど、こっちだったら一個一個がしっかりした根で数が多いというか、やっぱ多少は赤玉多めとそうでないのと差はあるなという感じはします。僕の個人的な好みで言うと、やっぱりこっちのそこそこ半分は砂が入ってる方が
なんか気には良さそうだなと。これさっき泥と一緒にこう泥っていうか赤玉の塊と一緒にやっぱ根の塊がボソッと取れるのはなんかちょっとなんか後で不安だなという気はしますね。はい。そうですね。やっぱちょっと赤玉は根が群がって、赤玉も必要は必要なんですけど、ちょっとねそればっかりっていうのは、ただ寒い地域に行くと砂多めだとその砂と砂の間の水が凍って体積が増えて鉢を割るみたいなことがあるらしいんですね。だからここ今僕がおるところは香川県で温暖なとこなんですが、冬もあんま寒くないんですよね。だから赤玉をそんな使わなくてもいいという場合もあると思います。この植え付けていくちょっと準備をします。ある程度こうビロビロした根を揃えていきます。特に横の根よりかは底の根をきれいに横の根はもう無理に切っても切らなくてもどっちでもいいです。これ切ってもええんですけどね、ちょっと不安なんで置いときます。これもよいしょ、底の根をこれはもともと分厚い素焼き鉢に入ってたんで、かなり下に根が強いのがいってますね。これをしっかりと切って落とします。でないと次のきれいな鉢に植えるときに底が分厚いと入りにくいですね。これぐらい揃えてやったらだいぶ薄くなって多分鉢に入るとは思うんですけども、入らなかったらまたね小さくして、よいしょ、こんなもんか。今春なんですけど、春だったら結構根切っても大丈夫です。特に黒松強いんで、あんまり上が弱いとね危ないんですけど、この子ちょっと弱そうに見えるんですけど、芯が元気なんで大丈夫です。でこれで一旦根の処理は終わりまして、次はこれを鉢に植え付けていきます。はい、では今回はその赤玉多めの植え替え時期の黒松の根の状態と、その赤玉も入ってるけど砂の多めの黒松の根の状態と、その違いをご説明させていただきましたと。結果的に言えば、赤玉がかなり多めの根はちょっとムラがあったかなと。で砂が半分ぐらい入ってたら、植え替えもしやすいし、根も崩しやすいし、根も
いいバランスで強い根がいっぱいあったかなという感じはします。ただまあその砂を半分ぐらい混ぜたら何でもいいんかいったらそうでもないと、赤玉ばっかりでないといけない気候帯もあるということで、それぞれに良さはあります。どっちにしても根の状態としてはそんなに悪いもんではないので、赤玉ばっかりで植えても砂ばっかりで植えてもそんなに悪いことはないというのも付け加えさせていただきます。用土なんかでもね悩みどころは多いと思うんですけど、僕個人的な意見ですけどそんなに悩まなくてもいいかなと、植え替えの時水かけの時にどうなるかっていう想像してくれるぐらいで大丈夫かなと思います。はい、じゃあ今回は以上で、盆栽からしたらもったいない北谷4004代目北谷隆一でした。チャンネル登録お願いします。